おいでんすってキューズベリー代表マッキー。今日は2個の使い方説明をしていきます。それではゴー。毎日ニコニコしてほしいから作った2個、早速使い方を紹介していきます。大きな3つのポイントを覚えておいてください。調節するところは肩ひものテープ、背中ベルト、そして腰ベルト、この3つを調節したら、肩を乗せて快適にます。まず肩ひものテープです。届いた時はこういう風にゴムでテープが止まってます。このテープを外してあげる。でこの中、抱っこひもの中にコキッと言われる調節パーツが入っております。この調節パーツをテープに対して垂直に持ちながら引っ張ってあげます。すると肩紐が伸びる。逆側も同じで、ゴムを取って呼吸をまっすぐにして引っ張ってあげます。これで肩紐は OK で、背中ベルトは肩幅ぐらいに合うようにはじめ調節しておきます。それではマッキーでこのぐらいかな、 10センチぐらい余るぐらいで調節してます。で、そのままかぶる。で、かぶった時に肩ひもの境目、本体と肩ひもの境目の部分、バッテン部分が鎖骨より少し上に来るぐらいで置いておいてください。じゃあ次に腰のバックルを外して、カチャッと外して、これもゴムがついているのでくるくるくるーっと取っちゃいます。で、テープに対してバックルが垂直になるように持って引っ張って緩めます。あとは腰周りにぐるぐる回して腰のバックルを止める。腰のバックルを止めるときにこのループの中にバックルを入れてカチッと音がするようにして止めます。あとは引っ張るだけ、引っ張ってウエストにフィットするように止めます。これで一応装着は OK かな。抱っこするときはまず抱っこひものボタンを開けます。ファスナーを下ろします。すると中穴が1つ穴が2つあります。下の穴に赤ちゃんの足、上には赤ちゃんの腕がに装着します。じゃあニコちゃん入っていく。片方の肩に抱っこして赤ちゃんの膝を曲げて入れてあげる。腕も入れてあげる。逆にして内側の生地を外に引っ張って赤ちゃんの足を入れてあげる。腕を入れてあげる。この時に赤ちゃんの足が腕の出る位置、アームホールの部分から出ないように注意してください。で、腕を入れてあげる。こっちも腕を入れてあげる。で、ファスナーを下から上に上げてボタンを止めて、ここでセットが完了。で、微調整はこの横の部分、横の部分コキついてるのを垂直にして後ろに引っ張る。反対も垂直にしてから後ろに引っ張る。これで抱っこが完成かな。次は下ろし方。下ろし方はボタンをファスナーを下ろす。
両手で赤ちゃんの脇の下を抱えて、下ろし終わった後は必ずファスナーを閉めてボタンを止めておいてください。ファスナーが開いている状態だとふとした時に赤ちゃんに当たったりして怪我をする恐れがございますので必ず閉めてください。今日は2個の抱っこして下ろす説明をさせてもらいました。次は抱っこした状態からおんぶにする、おんぶした状態から抱っこにする方法、こちらをお伝えしたいと思います。では今日も皆さんにとって素敵な育児デーでありますように。じゃんけんほい、バイバーイ。